はい、質問はですね、私は安いものが買えない。どうしてでしょうかとですね。どうしてだと思います？安いものが買えないのはどうしてだと思いますか？買えないのはまずどうして買えないんでしょう？でもユニクロでセーターとかそういうの買ったりするのは別に何もシニア求人で別に買うんですけどね。なんかそのすべて安いものを買うのは嫌だっていうわけではないんですよ。買えないのは、買えないっていうことは買うと何かが見える。私は安い、うん、価値の低い人間に見えるから、うんうんうん、ということは私は安いものがふさわしい人間なんです。そうですね。こういうことになりますね。でもこれが真実ね。安いものがふさわしい人間だというものが真実だけど、我がついてるわけですね。私はそんな安い人間じゃないね。もう高いものがふさわしい人間だと。それが安いものを買うと我が崩されると、こういうことですね。はい。でも真実から言うと安いものがふさわしいんです。はい。非常にシンプルな質問ですね。終わりですか？はい、終わりですか？いや、でもこれで、あ、そうです。ならば終わりです。物と自分が分かれてないんですか？物が私になってるんですかね？いや、だから、そのお金があるからといって高いものを買っていいわけじゃないってことなんです。そこなんです。どうしても私たちはこうお金があると、そのお金に、ね、見合ったものを買って生活レベルがどんどん上がっていっちゃうんです。だけどそうじゃないんですよ。その高いものがふさわしい人ってどんな人だと思います？高いものがふさわしい人っていうのはですよ、なんて言うんですかね、それだけこう物を大事にできる人なんです。だって高いものって手入れが大変じゃないですか、ね、だから僕は思うんですよね。物は人を選ぶと思うんです。はい。高いものは高いものがふさわしい人がいると思うんですね。それがふさわしいという人がいるとね。で、安いものは本当に安いものがふさわしい人がいるんです。だから自分はやっぱりそのものをね、買っても大事にできないなと思ったら高いものを買わずに安いものから
始めていくことが大事だと思うんですよね。それ今あの自分が使ってる高いものというのを全部処分して安いものに買い替えた方がいいんですか？いや自分が持っているものを処分してではなくて、次、ね、買い替えるもの時には安いものから買っていくってことです。はい、ね、安いものっていうことは当然なんていうんですかね、回転を早くしていいものってことです。高いものっていうのは一つ買ったらずっとそれを使い続けていかなくちゃいけないものということです。だからもう高いものを全部処分して安いものに変えてくださいっていうことではなくて、自分の中で回転が早いものは安いものから始めていくっていうことです、はい、で安いっていうのは安ければ安いほどいいってわけじゃないですよ。その自分今の自分にふさわしいなぁと思う程度のものってことです。これぐらいが今の自分にふさわしいなぁというものを買うってことです。それがユニクロがふさわしいと思うならユニクロで買う、しまむらがふさわしいと思うならしまむらで買う、ね、イオンがふさわしいと思うならイオンで買う、セーブがふさわしいと思うならセーブで買うっていうことです。ユニクロ の, あの今セーターとか冬バイク出てますけど、はい、あのやっぱりこういろんなこう高いものをこう見たっていうのもあるので、はい、ユニクロのこう安い商品見ると絶対長持ちしないなっていうのは大体わかるんで、はい、ですね、見てて、はい、だけど私 2,3 年ぐらい前にその1290円で買ったそのセーターっていうのが、はい、案の定2年経ったらもう毛玉がいっぱいできてきてボロボロになってきたんですね、はい、で、まあ、どちらにして もう買い替えようと思うから、まあ、別にいいかっていうふうには思えるんですけど、いや違うだからそのユニクロで買ったセーターを2年も着る必要ありません。あ、そうなんです。ワンシーズンだし、ワンシーズン、私2年来て今年3年目なんです。ワンシーズン今年買って、うん、今年冬から春まで来てそれで処分なんです。それが安いものじゃないですか。もったいない感じしますけど、もったいないじゃない、もったいないじゃなくて今だってそのね、物をこう粗末にしたい時期なんですから、うんうん、2年も着なくていいです。ワンシーズンの値段だと思ってください。はい、だいたいじゃあ今の私っていうのはワンシーズンぐらい来たらもう買い替えるような安いものをやっぱ今は買っていくっていう、そうだから春は春で買う、夏は夏で買う、秋は秋で買う、冬は冬で買う、次の春になったら春物をまた買うってことです。夏は夏で買う、秋は秋で買う、冬は冬で買うってことです。やっぱ島村やね、でしょでしょ、うん、そういうふうに考えたらやっぱりちょっと島村じゃないと無理だなっていうふうになる、まあ、上に羽織るものとかね、コートとかそれは長く使うもね、ものはまあそれはそれで使ったらいいけど、そういうまあ毎日着るようなものはね、私だったらこう T シャツみたいなものはもうこうワンシーズンごとで変えていくってことですね。はい、私その物を大事にできないくせに、なんでその長く使いたいと思うんですかね。あ、長く、いやだから、あ、やっぱりね、自分は我がつく高いものがふさわしい人間だと思いたいわけ。高い人間ね、高いものがふさわしい人間っていうのはものを大事にできる、ものを大事にっていうのは長く使える人なんです。でもそれはそのなんていうんですかね、安いものをこう着てきた人がまあ自分の好みも大体決まってきたし、ね、
どうせ買うならもう買いに行くのも面倒くさいから高いものでいいかっていうような感じなんです。面倒くさいから高いものにするんですか？だって高いものだったらもうずっと使うから。いいですかね。まずね、ずっと使うっていうことはその前にね、ちょこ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 いろいろ買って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 試した上で、もうなんかもう自分の好みって大体こう決まってくるんですよ。あ、もうこれでいいなってなるんです。その時に買うんですよ。だけど最初からでしょ、高いもの。だから全然こうちょこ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 買うってことがないの。だからちょこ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 買いたい時期っていうのがね、こう何て言うんですかね、ないんです。そういうのがね、人間ってあるじゃん。新製品が出たら飛びつきたいってのあるじゃん。でも新製品に飛びついて心の奥底では分かるでしょ。また新しい新製品はね、4ヶ月後に出るんです、ね、僕だとパソコンが欲しいと、ね、そうすると今12月年末でね、ちょうど新しいものが出るんですよ、ね、そしてまあ情報にはね、また4月に新しいものが出るんです。で夏頃また新しいアップデートがあると、そうするとってこう悩むじゃないですかね。で気持ちとしてはさ、どうせ買うならいいものって思うじゃん。やっぱりどうせ買うならさ、いいものが使いたいなって思うじゃんね。じゃあいいもの、いいものって言ったらね、今だったらまあこうパソコンでこうこれが欲しいなって思うものがね、だいたい6万円ぐらいするわけですよね。だけどふとこう考えるわけですよ。こういいものを使ってもね、次の4月頃にはね、多分欲しくなるだろうなと、次のものがね。そうすると、ってこう悩むじゃん。そこで初めて、4月になったらきっと買うだろう、4月で買ってまた4月でまた買うだろう、4月で買ってまた12月頃にまた年末でいろいろ出てくるだろう、秋冬モデルというものが、とかってなるじゃないですか。そうすると型落ちでいいかと思うじゃん。まあ仕方ないか、型落ちでいいやね。半年ごとの流行遅れのものをですよね、ちょっと値段が下がってで、ね、レビューも全部出てね、一通り出て、まあまあこれだったら失敗がないかなと、まあ、どうせ半年かな、いくつでねこう買い替えていくんだからっていうような気持ちで買うものってことです。それを最初からいいもの買っちゃうんです。でやっぱり4月になったら4月でいろんな不製品が出るから、製品が出る中でやっぱりその中でいいものを買っちゃうんです、お金があると。でまた4月は4月で製品が出てって思って、その中でいいものをまた買っちゃうんです。そういう感じってことなんです。結局いいものを買ってそれを長くずっと使うっていうね、それ一つを使うっていうわけじゃなくて、私たちはこう買いたいって気持ちがあるので、やっぱり買っちゃうんですよ。買うときにいろんなものがある中で一番いいものを買っちゃうんです、その時の。でも基準が違うんです。安いものっていうのは、安いものっていうのは安くなったものをいろいろあってある中で買うってことなんです。そこには安いものがふさわしいっていうのは待つっていうのがあるんですよ。高いものっていうのはもう出た時に買いたいわけね。でも安いものは半年待てば安くなるんです。3万円ほど安くなるんですよ。そしたら3万円ですよ。3万円大きいでしょね。それが3万円だと思ったら3000円しか安くならないかもしれないんですよ。それでもまあいろんなこう型落ちしてこうある程度出揃ったものを買うっていうのが、これが安いものを買う人なんです。それは安いものを買うと同時に次のものを買うつもりになってるんです、ね、ここなんですよ。この気持ちで買ってほしいっていうことなんです。だから価格じゃなくてもうすぐ買えるつもりで買う。そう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 。私そういうつもりで買ったことってないですね。ないでしょ、そう。だから5年くらい前のそのスーツでも着ていると、あのみんながその物を大事にしてくれるように私を見てくれるので、
どうしてもその長く着たいっていうのがあるんですよね、はい、だけどシーズンになってそのまた買いたいものがあると買ってしまって結局それ着なくて、そうでしょ、大事ですよ、大事にしてるっていうか着ないよね、大事ですわね、当たり前ですけど、そうするとそういう5年ぐらい前のものでも、まあね、体型も変わってないっていうのもあるので、うん、そういうものを着てると、いや何年も前のなのに大事に着てるねとか言われる。そうそう、その時だけこれ着たいでしょ、こう。そうそうそう、でも気持ちは違うじゃん、気持ちは新しいものは買ってるじゃん、お金があったら買ってるじゃないですか、実際矛盾してるわけ、自分のいわゆる人から見た時の自分と自分の中身が矛盾してるわけ。欲しいと思うならね、買ったらいいんです、買ったらいいけど、自分をよく知るんです、よく知るっていうのはやっぱり次のものが欲しいですよね、この気持ち分かります、この次のものが欲しい、ジャンルによりますけど、僕はもう大体このパ、まあ、服はもう全然欲しいと思わないんですけどもうパソコンはね、もううーんってこういつもこう悩むわけです、うーん、今持ってるものと比べると、まあ今のものでいいかなとか、ね、とかね。で、やっぱ気持ちは分かる。もう新製品の中でね、しかも僕、まあ今僕だったらこう8インチサイズのね、Windows 型パソコンが欲しいなと思ってるわけです。それがね、もう全部でその年末出るのが4社あるんですよ。ね、これエイサーから出るものとね。あとそのレボノと出るとね、東芝から出るものがあって、どれにしようかなってこう悩んでるわけですよ、ね、でいろいろ悩んだ結果待とうと思ったわけです。なぜかというと4月になるときっとこれは安くなるだろうと。どうして待とうと思ったかっていうと、まあ、いろいろ悩んだ結果、僕はきっとこれを買ってもすぐ次のものが欲しくなるだろうと思うわけです、ね、次欲しくなるんだったらね、4月まで待ってちょっと型落ちしたものを買ってこう後を追いかけるように買っていけばいいじゃないですかね。どっかで満足するだろうって思うわけ、自分の中で、どっかで満足するもんなんですか。どっかでね、満足します。僕の場合はもう目的が決まってて、執筆用っていうのがあって、自分の思い描いているものも決まってるわけ。でそれが今市場にないんです。僕が思い描いているのは、そのもうワードが使える、そのなんていうんですかね、機械が欲しいんです。でかつ軽いものが欲しいんです。それだけなんですね。で Android の製品は、まあ、そのワード、ね、互換性のあるものが入っているだけで、ワード自体ではない。だから使ってるとうーんとこう思うものがいっぱいあるわけですよ。我慢すれば使える。でもそのアンドロイドの品は今重さがね 290g なんです。で今度は新しいね製品がいろいろ出る中で、一番軽いものが 350g です、ね、でも 350g は 中華製なんですよ。中国の品で、中国はちょっとこの問題がいろいろ起きそうだと。日本製はね、まだ安心安全の日本製はね、475g もするんです。475g の品だったら、今 580g のね、パソコンを買ったから、それで十分じゃないかと。これいろいろ悩むわけですよ。でも、やっぱり自分をよく見ると、その気持ちはわかるわけ。気持ちはわかるっていうのは、いろんな品の中で一番いい品が欲しいって思う。当然なんですよ、人間だから。お金があるし、それは一番いいものが欲しいって言うと当然そう思うんです、ね、いろんな品がある中で。だけどその一番いい品っていうのは長く使うからこそ買っていいものだと思うんです。でじゃあ自分はどうかっていうと、自分は長くは使えないね。長く使うためには自分の心の中でもうこれで満足っていうのがないと、もう長く使えないわけ。今だったらその理想的なのが手に入ってまた新しいのに目がいくわけですね。そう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 。だから自分というものをよく知って、もう絶対買い替えるって思って買うんです。
あ、もう僕はもうそんなね、僕を信じちゃね、自分ね、信じちゃダメなんです。もう自分を信じちゃダメだと。自分はそんなね、そんなね、もう長く使うようなね、そんなもう素晴らしい人間じゃないと。だからやっぱり満足はないんじゃないですか。常に次のものを。いや、これはね、満足っていうのはある。例えば、この、なんていうんですかね、新州晴天カバーね。これはもう満足する。次のものが欲しいっていうのは思わない。なぜかっていうと、これはもう時代が変わっても変わらないから。中の新州晴天ね、新しいね、もう賞が出たと、欲しいと思わない。ね。だから、その欲しいものと、欲しいという気持ちが起きてこないものと、あと自分の中でね、消費してしまったものもあるわけ。消費してしまったものは、もう起きてこない。欲しいという気持ちが。で、女性の場合はそれが服だと思うんです。男性は電化製品がこう、やっぱり好きな人が多いわけね。で、僕いつもこう、毎月一回必ずね、電気屋さんに行くんですよ。そう。電気屋さんに行くこう。ってこうね。だいたい1時間ぐらいかけてこうゆっくりこう舐め回さこうで、で何も買わずに出てくるでまた毎月行くわけです。で毎月行くとね、さすがに飽きてくる。もう新製品出てないから、それでも一応行く。散歩のつもりでこうで、でまたこう出ていくと。で我ながらね、いや本当にいろんなものが欲しいんだなっていう気持ちはあるわけです。まあこれだけはね、この分野に関しては本当に欲しいんだなっていう気持ちがあるんです。それが欲しいって思うなら、もうこれは絶対買い替えると思うんですよ、ね、もう買い替えるんだと思って、もう自分も買おうと思う。それが女性だったら服なんですよ。服はもう絶対買い替えると思って買った方がいいんです。もうワンシーズンだと思って買ってください。そしたらね、もう絶対高いもの買えないから。目が行きますよ、高いもの。そうよね。長く使うなら、これぐらいなら、いいわよね、とかってね。そう思うでしょ、思うでしょ。でもその自分と現実の自分は違うんです。私は着れるんだっていうことを思って買うから、そうまあ罪悪感減りますわね。そうはい、できないんですよ。そしたらユニクロでも島村でもいいでしょ。ワンシーズンだけだった。生地を見て、長くは着れないわね。ね、着ないんですか。ワンシーズンだけしか着ないんですか。ね、来年のもう冬にはこれは着てないと。そういうつもりでね。まあ着るものもあるかもしれないけど、まあ着ないつもりで買うんです。そしたらもう値段は安い方がいいなって思うんです。これあのじゃあ待つっていうことでしたけど、はい、あの季節の終わりにこう晩年ってありますよね。はいそういうものっていうのは別に買うことはいいんですか。いや、季節の終わりにバーゲンね、次の冬物はこれを着るぞっていうね、来年の冬に着るぞっていう、待てるならいいです。半額ぐらいになりますかね。はいすごい安くなりますので、はい、いや着てる、着るならですよ。間違いなく着るならいいですよ。ああいうのずらして着てるんですけど、昨年買ったのは半額で買ったんですけど、シーズンで。いや、それは男なら待てますけど、女性は待てるかってことですよ。今こう、ってね、これ買ったのはいいけどね、来年の冬まで待つかなんてね、待てるか。うちの息子があのダッフルコートがなんか欲しかったらしいんですね、はい、であれもずっと何十年も前から形も変わってないし、はい、まあ、欲しいと思ってたらしいんですけど、あのまあ、これは今年買っても来年来てもその形そのものが変わらないから、はい、もう絶対その安くなってから買おうっていうふうに思ってたらしいんです、はい、でその
年にまあなんか安くなった安いのあったんだけど、自分の気に入った色でなかったからやめたって言って、また来年まで待つって言って、うん、その次また待ったんだけど、うん、今度はなんかあの値段がちょっと高いであまり安くなかったでやめたって言って、未だに買ってないんですよね。じゃあ、あんたいつ買うのって言ったら、うん、なんか値段とあれがよくなって、なんか自分の中でこれくらいの値段やったら買ってもいいなと思うものが車でっていうふうに言ってたんですけど、はい、買う気あるんかな、うん、じゃないですね男はまあそんな欲しいわけじゃなくて、あったらいいなぐらいの、あ、それ待ってるわけではない、ね、そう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 、だから まずはやっぱりなんていうんですかね、高いものが安くなってから買うっていうのもいいですけど、もともとそんなに品のいいものじゃない安いものをワンシーズン限りだと思って買った方がいいと思います、はいはい、だからもうそれぐらいのお金はワンシーズン使うってね、ワンシーズンごとに使うとお金は分けておかないといけない、ね、で使っていけばもうどっかで満足します。これは本当に不思議と、使っていけばっていうのは使う捨てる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 っていうことを繰り返していくとどっかで満足します、うん、次新しいものが出ても新しいものが出てもなんかね魅力を感じなくなる、うん、例えば僕だったら、まあ、いわゆるこの、 あのノート型ねパソコン、新しい 新モデルが出て もう魅力を感じない、もう僕これで十分だ、うん、いや本当本当いやだってもう僕の中で使うのは決まってるから、うん、これを使うにも必要十分だったらもういいっていう、うん、こんなに処理速度が速くなりましたよとかってなっても、ああそうですかっていう、こういうのありますよ、こうもう満足っていうのがあって、うん、女性は女性でやっぱりこう何回もね買い替えて、大事なのは捨てるってことなんですよ。前のものを捨てて次のものを買う、前のものを捨てて次のものを買う、前のものを捨てて次のものを買うっていうことを繰り返していくと、買う時にもう捨てるってことが分かってるので、だんだんこう欲しいという気持ちが減ってくるんです。で今買ったものと前のものとそんなにこう、ね、デザインも変わんないなってなるわけ、欲しいものが。そうするとじゃあ一つのものを長く使ってもいいかっていうふうな感じで高いものに変わるわけ、それが。そうやって高いものを一つ一つ自分の中で見極めて、ああこれが私に一番似合うんだなっていうものを持っていくっていうのがいいんですね。でも高いっていきなりボーンと高いものを買うんじゃないですよ。 2,3 年使えるものってことです。ワンシーズンだったものが 2,3 年、 2,3 年だったものが10年っていうふうにね、10年だったものが一生っていうふうに少しずつクラスチェンジしていくっていうのがいいと思うんですね。固定しちゃおうとするのは我が強いからですか。あ、固定しようっていうのはね、うん、その我が強くてね、自分の気持ちっていうものをこう無視してるんですよ。ある程度自分に移っとればもうそれでいいやっていうのが結構だから、はい、新しいものとかそんなこと関係なしで、ただ似合っとればそれでいいじゃないかって、なんか諦めもあるんだけど、いや諦めじゃなくてそれはもうね、自分をよく見せようっていうのがないわけ。もう私はもうそう部屋の中に閉じこもっていたらいいんだよこういうのがあるわけです。外に出ていこうと思ったらやっぱりこうね、自分に合うものは何だろうって考えるもん。だからそれは考えていくことは大事なんですよ。でまだ使えるけど買い替えるのが大事ね、清盛さん大事なんですよ。まだ使えるけど奥さんが買いたいって言ったらいいよ。自分で記事合わせてしまうんですね。はい、例えば 2,3 年は絶対使うというのがありますから。はい、だから僕だったらね、スーツだったらもう一生これ買ったらもうほとんど一生ですよね。穴が開くまでずっと続きますから。デザインなんて関係ないですからね。で、これも本当あれですよ。もう新南海時代に買ったものですよ。全然こだわりないですよ。そうそうそう。で一度これね、ウエストがこれ、まあ新中じゃ細かったので入らなくなってるです。その後痩せたら入って
一回捨てようかと思ってこう捨てるリストにあったけど、あ入るじゃんと思ったそれでずっと使ってますけど、はい、まあ、そんなもんですよね。そことやっぱり女性は違うと、服は買って着ていく努力をした方がいいってこと、買って着れるように、まあ、お母さんだったらね、まず外に行けるように努力するわけ。外に行こうと思ったらやっぱりいろんな服が欲しいってこうなるじゃないですか。でその時にどうしてもね、これが良くない、長く使うからとか何回も使うからとか、もうそういう気持ちで買うのがそもそも間違いな、ちょっと高かったけどでも、うん、いろんな場面でずっと使うからっていうのは良くなくて、そもそも初めからいやもうこれ今回限りだと思って買うんです。1枚あれば、1枚か2枚あれば外で出てくるの全然外出てくるの不自由はないけど、それは一番上に羽織るものはね、一番上に羽織るものは一つあればいいですけど、中に着るものはやっぱりその時その時で変えてね、行きたいなって思うと思うんです。まあ僕は男だからその感覚はよくわからないですけど、女性だったらそういうものはあると思うので、そこはそのこまめに変えていったらいいと思うんです。面倒っていう気持ちが起きるけど、その面倒っていうのは執着です執着を断ち切って買ってください。だからそれぐらいの値段がちょうどいいっていうことです、ね、自分の中でワンシーズンで捨ててももう惜しくないっていう気持ちのものを買った方がいいです。じゃあどうもその安かろうが高かろうがその消えるものっていうのは捨てるっていうのが非常になんかもったいないっていう感覚があるんですかね、はい、でどうせもう買うなら長く使うだろうとかね、高いものってこう自分の中で言い訳するでしょ、言い訳します ね、来年も使えるし、うん、2、3年使えば元もちゃんと取れるとかっていう発想が起きますよね。そうじゃなくてワンシーズンだけしか使わないというこういう気持ちで買うと、分かっていただきました。これで気持ちがだいぶ変わった。安いものが買えるようになりましたね。安いものが私はふさわしいだった。恵みされるような気がするんですよ ね、だから今はねそんなねユニクロの品って言ってもそんな悪いものじゃないし、ね、長く使うとそれはボロが出るけど、うん、買った新品だったらもう分かんないですね。はい。はい。